これから歌う曲の内容は僕の頭の中のこと。主演はもちろん君で、僕は助演で監督でカメラマン。目の奥にあるフィルムで作る映画の話それで万事 OK。 呆れてないでちょっと待って、きっと気に入ってもらえると思うな。ここまでのダイジェストを少しだけ見せるよ。初めて喧嘩した夜の涙、個人的に胸が痛むけれど、そのまま見続け増えたりもするんだろう。今でも余裕なんてないのに、こんな安月給じゃもうキャバオーバー。きっと情けないところも山ほど見せるだろう。名字が一つになった日も、何一つ変わり映えのない日も、愛しい日々尊い日々逃さないように、忘れないように焼き付けていくよ。今目を細めて恥じらい合って永遠を願った僕たちを、すれ違いや憂鬱な展開が引き裂こうとした。その時には僕がうるさいくらいの声量でこの歌何度も歌うよ。だからどうかそばにいて、エンドロールなんてもん作りたくもないから、クランクアップがいつなのか僕らには決められない。だから風に吹かれてこう、フィルムは用意したよ。一生分の長さをざっと115万キロ。ほらここで君が笑うシーンが見どころなんだからさ。写真にも写せやしない、とても些細なその仕草に、どんな暗いストーリーも覆す
撮影を続けようこの命ある限り